はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。 G ジェネレーションジェネシス、機動戦士ガンダムステージ6宇宙要塞アバワクー、今回はこちらをやっていきたいと思います。ようやくね、一年戦争も、まあ、終わりになりましたね。長かったっすね。ちなみにね、ちょっと全部でどれくらいあったか見てみたら、これでね、第40回目なんですよ。40話目なんですよ40話をもってね、ようやく一年戦争が終わると、まあ、いったところに、なりますけれども、じゃあステージの方をやっていきましょう。ニュータイプ、人はそれを人類の革新だという。敵同士であるアムロレイとララースン、二人が導かれ出会ったことはニュータイプの宿命だったのか。ララならなぜ戦う。シャアを傷つけるから。そのあなたの力が示している。あなたを倒さねばシャアが死ぬ。あなたの来るのが遅すぎたのよ。遅すぎた。なぜ今になって現れたの。なぜあなたはこんなにも戦えるの。あなたには守るべき人も守るべきものもないというのに。守るべきものがない。私には見える。あなたにはふるさともなければ家族もないわ。人を愛してもいない。守るべきものがなくて戦ってはいけないのか。それは不自然なのよ。ではララーは何だ。私を救ってくれた人のために私は戦っているわ。たったそれだけのために。それは人の生きるための真理よ。ではこの僕たちの出会いは何なんだ。なぜなど。なぜ遅れて私はあなたに出会ったのかしら。出会えば分かり合えるのに、なぜこういうふうにしか会えないのかしら。だが惹かれ合う二人の出会いは悲劇を生んだ。二人の仲を切り裂くかのように現実の戦いへと呼び戻したシャアをかばい、ララはアムロの刃の前に散ってしまう。ララ！人は変わっていくわ。私たちと同じように。アムロは本当に信じて。信じるさ。君とも分かり合えたんだ。人はいつか時間さえ支配することができるさ。ああアムロ、時が見える。ララ、取り返しのつかないこと、取り返しのつかないことをしてしまった。今の私にはガンダムは倒せん。ララ、私を導いてくれ。ララを失ったアムロとシャア、しかし戦場は二人に立ち止まる時間を与えない。宇宙世紀0017912月30日、レベル将軍の指揮する地球連邦軍艦隊はジオン本国を目指し、宇宙要塞アバオアクーへと集結。ジオン公国総帥ギレンザビもまた残された戦力をアバオアクーへと集め、抗戦の構えを取る。後に一年戦争と呼ばれるこの戦いはついに終局へと向かい動き始めていた。
宇宙要塞アバオアクー。そうか、サラミスの方が出力は出ないのか。ガンダムもね、見たのがだいぶ前だからね、細かい内容まではね、そこまで覚えてないんだよね。まあ、Gジェネとかやってればちょくちょくこういうシーンは出てくるけど、まああと今はね、Gオリジンがやってるから、それもね、まだ見てないんですよね。まあ基本的には Gオリジンが全部終わったらね、一気に見る派なんで、自分は。ゼータの劇場版も3部作が全部 DVD 化されてから一気に 1,2,3 見たんで。遊んであげたこともあるけど、脅迫したこともあるからね このシャアのさ、この言葉もさ、どこまでが本当なのかよくわからんよね。ボールが見えるねボールが見えるところがいいね。第3戦闘ラインに集結しました。あ、レビル将軍か。戦争なんてね、もう辛いだけなんだから。宇宙要塞アバオアク。お、朝倉大佐だ。発電システム異常なし。マイクロウェーブ送電良好。出力8500万ギガワットパーセカンド。発射角調整ダウン012、ライト0032。基本ターゲットゲルドルバ。ソーラーレイ稼働5秒前。4321。
すごいね。高熱源体接近。いやー、レヴィル将軍の最後もね、あっけないよね。いやー、そりゃこれは混乱するよ。そうだ、はっきりと言わないと男はダメだぞ。入店入りました。ホワイトベースはサラミス艦とともにエスフィールドからアーバオワクに進行せよと。こんなさ、ソーラシステムのさ打ち合いになったらさ、もう一つの艦隊とか無意味だよね。いやでもここで開始電にさスパッというところがまたいいよね。この2人の距離が縮まっているというか。そうか、ここはセイラさんも出撃か。お、これはもういきなり出撃だ。え、どういう向き？ドロスがいるね。とりあえず最初の戦場はこんなもんか。
ドロスとドロワを撃破。同ターンでドロスとドロワを撃破。なるほど。え、アムロとか何してんの。え、どういうことこれ。宇宙移動できる、これマップ、マップの移動ができねえ。あっちはあっちで任せるしかないのか。で、かつドロスとこのドロワを同時で倒さないといけないのか。ってことは向こうの通常の舞台の方が時間がかかるな。ここまで来るとね、ガンダムもさ、圧倒的な力はないからね。アレックスでさえもう4500しか当たんないから。一応これでもね、全員に出撃リミッター解除みたいなのつけてるんですよね。攻撃力30上げてこれだからな。ミサイルが当たるかな。まあ、こっちの舞台はねサイコロガンダムがいるんで最悪サイコロガンダムに任せれば何とかなるからいいとして、とりあえずゲルググを出そう。なぎなたでオッケーと。そうか、一応指揮官が乗ると指揮官機になるのか、高機動型ゲルググで。ブラウブロ、まあ2マス使うけどとりあえず作っておいたと。で、メガ粒子砲でいいかな。マジックパワーを10使うからな。マジックパワーは貯めていきたいから、支援が入れば余裕でしょう。てか支援入らなくても余裕だな。そうか、このブラウブロ確か攻撃力が上がるやつ装備してたね。じゃあ帰ろう。で、問題は正規のホワイトベース隊だよな。これでなんとかしないといけないのか。サラミス、シオジム、ボール、ボールボールを乗っけてくるあたりがね、いい設定だよな。本当にうまいことやってるよ。3機ともジムじゃないっていうところが。で、コアブースターと、あとここは絶対ないからね。くっついてこう、くっついてこう。サラミスはまあ所詮は削り役だからな。我が中流団のジオン軍兵士、演説が入ってる。今や地球連邦軍艦隊の半数は、勝手に前に出るから、我がソーラレイによって宇宙に消えた。この輝きこそ我らジオンの正義の証である。痛い。決定的な打撃を受けた地球連邦軍にいかほどの戦力が残っていようと、それはすでに形骸である。あえて言おう、カスであると。それら軟弱の集団がこのアバオア空を抜くことはできないと私は断言する。人類は我ら選ばれた有料主たるジオン国国民に管理運営されて、初めて永久に生き延びることができる。これ以上戦い続けては人類そのものの存亡に関わるのだ。地球連邦を己なる者どもに思い知らせ、明日の未来のために我がジオン国国民は立たねばならんのである。ジーク・ジオン。おお、演説が終わった。そうか、こいつパーフェクトジオン軍になったんだ。頭部メガ粒子砲、頭部じゃねえやこれなんていうの、腕の部分、腕部っていうのかな。そうで、結局ね1枠空いてたんですけど、なんだかんだでねビショップ作りました。でビショップ自体は全然弱いんで、ここはしっかりと援護を絡めていかないとゲルググは倒せない。結構ギリギリだよなやっぱり。ニュータイプ、
そうか、シャアもレベルが上がらないとニュータイプは覚えないのか。これ変えれる？変えれるか。ここら辺のやつらも少し排除していくか。まあやっぱりね、見た目だよね、見た目。今のところは。アンネローゼのオールデンジ攻撃。これにシャアの、メガ粒子を混ぜるか。65%。どっちか外しそう、やっぱりな。これはちょっとアムロに倒すか。で一旦帰還しよう。でジオングも一旦帰還しよう。ビショップだけになってちょっと不安だけど、まあしょうがない。これはちょっとこっちのザンジバル前方に出して、ミサイルが当たったのか。やっぱりね、このブラウグローをねレベル上げていきたいからね。まずは体調機であるゲルグルで、リックドマとかになるとやはり援護を絡めていきたいんで、メガ流氷からのジムライフルと、一応これで1万を超えれば9800か。ちなみにさ、こうやってなんか乗せてんの？うおー、いっぱい乗せてる。さすがだな。うわー、回避された。そして結構食らうね、やっぱり。ギャン、うギャン、届かなそう。ジャイアントバズーカが届くけど、こいつは完全にな接近専用のパイロットだからな。これちょっとジャイアントバズーカの集中砲火を食らったら危険だから、サイコロガンダムも全面出そう。サイコロミサイルのエネルギー消費量が激しすぎる。これってさ、サイコミシステムなくね？サイコロガンダムって。タックルじゃなくて全方位メガ粒子砲。こうやってサイコロの穴からメガ粒子砲が出るんだっけ？あんたに負けるわけにはいかないんだよ。なんかツインバスターライフル並みに振り回してたな。で一応サイコロガンダムここに置いとこ。でもさ、そうするとさ、ドロスから出てくるんだよね多分こいつらが。それをさ数ターン置いておくっていうのはきついな。まだな、アムロとかもな。でアムロの方は別に捕獲できるか。そうか、ホワイトベースが捕獲できるんだ。で特段なんかレベル上げる必要はないから、今の状態でグループ攻撃するとどうなんだよ。とりあえず狙っておくか。臆病なくらいがちょうどいいのよね。回避された。コアブースター、いやコアブースターとか多分めっちゃ弱いからな、怖い。ビームライフルで確実に当てていったところでな、グループ攻撃でなんとか倒せそうな気がするんだよね。いいか、ちょっとアムロ鍛えていこう。鍛える必要はないけど、アムロのテンションを上げてやはり主力にしていった方がいいんで。でエネルギーが切れたから帰るでしょ。次はもうホワイトベース進んでグループ攻撃でこいつをぶっ倒す。
よしよしよし、ブライトさんよくやってくれてるよ。でサラミスはサラミス、さっきのサラミス攻撃しとけばよかったな。別にもうここはね誰が倒してもいいんで、どうしようかな。サイコロガンダム一回下げるか。あっちのドーム来ないよね多分。下も大丈夫かな。ザクワンじゃなくてザクツー。ホワイトベースもちょっと攻撃力が微妙な感じだな。もっと戦艦らしくね。うわービショップ狙われた。よしよしよし、ドドスが攻撃をしてくるけどそれはしょうがないと。あ、何今、あ、ゲルググ出てきたか。いやそうするとこれやばい。ブラウブロいきなりやばいな。パイロットの腕でなんとか避けてるけど次食らったらこれぶっ壊れっぞ。ギャンギャンギャン、よしよしよし、ナイスナイス、ゲルググ、ゲルググ、ブラブロはまず下げる。で、どうすっかね。やっぱりこっちが大変なんだよね、こっちが。で、どうせこの中も出てくるでしょ。とりあえずホワイトベース突き進んで、あれなんだよね。そうか、全員出しといてもよかったな。もうこういうやつらは下のあいつに任せよう。グオーでガンダムを全面で出そうか。まだ超強気にはならないか。でサラミスの対空機銃で倒せる、絶対倒せないと思うんだけど。倒せないね。でサラミスは別に落ちてもいいでしょ。だってボールだな。ボールの長距離射程が一発でも当たってくれれば OK。 当たった。でアムロのビームライフルで4500くらい、ゴー、倒せない。弱すぎだろ。ってことはちょっともう一回ボールを出さないとダメだな。ここじゃ当たんねえし。そりゃそうだよね。おかしいな、連邦軍って物量で攻めてるんじゃなかったっけ。強い。いやドムとかマジ強いわ。さらにこのザク2900は当たると。でこいつをビームライフルで倒そう。そっからのジムだな。ジムじゃない、ボールだな。3700、これがね2発当たってくれないとちょっとめんどくさいんだよね。やはり確率はなかなかそんなもんかっていう確率に収まってるね。外したか、まあ外れてくれたか。5000、ハイパーバズーカの強気でなんとかなるかな。よし、とりあえずはなんとかなるか。ドロワもねヒットポイント自体はめっちゃあるからね。一応コアブースターとかも出しておくか。
アムロはもう動けないか。セーブしておこう。ここでまあアムロだったら回避すればそんなに確率は高くないと思うんだけど、それでもな、集中砲火を浴びることになりそうだからな。さてそうするとどうする。本当にこいつら一回帰ろう。いやー、なるべく取っておきたいっちゃ取っておきたいな。経験値にするか、それともうん、安全に経験値にするか。破壊していこう。あれ、そうか、マスターユニットの指揮範囲に入ってないんだな。ここか。であとはそうか、ジムカスタムにしたまんまだったね。ジムカスタムは0083の時代なんで。まあやっぱりそれなりに強いな。あとはガンキャノン、この 240mm キャノン砲の方がいいか。でそこから、まあ、3人のグループ攻撃があればリックと向かい倒せるでしょ。どうよ、1万、両方当たるね。ってことは、お、違う違う違う、これはマップ兵器のメガビームランチャーだ。防御力がめっちゃ強い。ガンキャノン重装型とか言って、あ、当たらないか。よし、とりあえず片付けたわ、片付けたな。やっぱりね、問題はね、向こう側のチームなんだよね。こいつは艦砲射撃で当てておこう。で、そこからのメガ粒子砲と 78%。 よし、これでエネルギーがゼロになってしまったから帰ろう。よし、2レベル。大丈夫かな。一応ここでもう一回セーブしよう。さっきセーブするんじゃなくてここでまとめてセーブすればよかった。あとはアムロの活躍次第だな。次のターンでできれば倒したいよね。狙ってきてるね。ビッグドム 32%、 悪くない。 55%、 死んだ。ジムがやられた。そうか、普通にチャンスステップ発生するんだ。いいね、上のジムはエースだぞ。おー、サラミス艦長ナイスだ。さてさてさて、ここから怒涛の攻撃が始まるね。 41%。 セラさん、お下がりなさい、お下がりなさい。ボール、やられる。いいねいいね、このジムいいね、マジエースだわ。おお、全部かわした。艦砲射撃で
減らす分は減らしておくか。で先にこっちを潰さないといけないんで、まずはグループ攻撃っていうのがドロスに当たるかどうかだよね。ここまで来てグループ攻撃で、ああ当たるね。ロックつけられるわ。これでいくつ当たるかだな。まあ行こう、戦艦を破壊しに行こう。敵に乗せられるな。確実に仕留めていけ。援護お願いします。一斉攻撃開始。各機展開を急がせろ。うかつなやつめ。そこ、この感触いける。いただき。シミュレーション通りにやればできるはず。各位援護してくれ。逃がすかよ。ガンキャノンが一気見えないんだけど。敵を近づけるな。攻撃1万くらいか。急げ。敵に対し一斉射撃だ。わあ。幹部で異常発生。8000。やべえこれ。めっちゃ強いんだけど。いや分かってるよそんなの。マジでやばいわ。ガンキャノンとか狙えんのこれ。ガンキャノンの射程なら十分だな。僕だってやれるんだ。行くぞ。さすがにピンポイントアメリカ4500、7000。いやここマジきついわ。ボール犠牲するしかないこれは。当たらん。当たるか。あ全然当たるわ。よし3600。これでかい。一発でやられるわ。もうそりゃそうだよ。それがボールの役目なんだ。お前ら突撃してこい。ナイスだ。よく回避したなあのボール。さてこっからミサイル一斉射撃が当たるね。13000。ガンダムはピンポイントで倒せないかな。超一撃にはなってないけどセーブをかけてガンダムで攻撃しよう。で倒せなかったらちょっと超一撃にして倒すと。さすがに超一撃にすればピンポイントアタックして13000はいくと思うんだよね。ガンダムの火力であればもちろんハイパーバズカでいく。最強の攻撃を打ち込む。13254。待って593か。これどうしよっかな。こっちのボールを投入してガンダムで倒すか。それがいい。そういう作戦でいこう。いやージム君知ってったけどドロス殺しに役立ったかな。そしてボールも散ってった。またこれはもう絶対大丈夫でしょう。この感触いける。敵班は何をしていた。いやーこれで周りのゲルググとドムをパクろう。よし一気に白旗が上がった。であとここもなーきついからな。ホワイトベースがやられたら何にもならないからね。捕獲しようとりあえず。捕獲できるやつを。捕獲だ。だいぶすっきりしたね。だいぶすっきりしたけどまだ全然敵いっぱいいるな。これさハイパーバズーカ一発で倒せんの。ちなみにビッグドムとか9400あるけど、まずはねホワイトベースを守らないといけないっていうのがあるから、もうこれセーブかけちゃっていいよね。むしろ敵を残しておくことに何の意味もないから。
あーもう先にこっちを倒しちゃうか、ドロスを。一旦進んでのこいつで攻撃をかけて、いくらサイコロガンダムでもな、3万はきついよな。サイコロガンダムを出すは出すで、メガ粒子砲で倒して、でも1万7000当たるのか。超強気にはなるかな、ならないかな。ハイテンションにしておこう。でこいつを倒して超一撃にすると、でここからサイコロミサイルを使うんだけど、その前に経験値ブーストを使おう。行くぜ。あれ、サイコロミサイル届かない、もしや。もうちょっとこっち行かないとダメか。あんたに負けるわけにはいかないんだよ。すげえ分離したんだけど、首とサイコロ部分が。これさ、核兵器じゃんこの光は。てかいくつ当たった、倒したは倒したけどいくつ当たったんだか見てなかったな。7万3000とか強すぎだろ。全然心配することなかったな。レベルアップ、あれ一気に2レベル上がった。こいつも43レベルか。よし、チャレンジ達成。キリア閣下が戻られました。そうだ、エルメスがやられてしまったんだ。あ、そうか、ジオングがまだいたね。じゃあ誰をぶつけると言うんだ。どういうことだよもうアホな俺には分からん、何を言ってんだこいつらは。いや、そりゃソーラレイを撃ったっていうのは分かるよ。まあ宇宙ならね、足なんていらないからね。なんだよ、まったく正直に言ったのに怒られるなんて。っていうかさ、こっからが本番じゃね、このステージってチオング出てきたところから。アンノン、ちょっと待って、アンノンどこに出てくんの今、どういう状況。ビグロだし、ビグズビグロとザクレロか。え、どういう状況。あ、これでフィールドがくっついたね。
ってことはちょっとマジ急行しないと、ここの舞台マジやばい。ホワイトベースだな。これも下向こう、下向いてこのビグロマジで倒そう、ぶっ倒そう。そっか、こっちサイコロガンダムがいないんだよな。こっちも動けねえし。じゃあとりあえず一番攻撃力高いのは多分パーフェクトジオングなんだよね。パーフェクトジオングでこのドムを倒すでしょ。まあ経験値のために支援は入れておこう。でパーフェクトジオングと支援攻撃でこのねビグロが倒せるかどうかっていうところなんだけど、それはそれで厳しいから、スキル、こういう時にねスキルを使いたいんだけどないな。ここはジョニーライデンを出そう。ジョニーライデンとジオングと戦艦の攻撃、これでどうだ。オールレンジ攻撃は使っちゃおう。でここは一番出力の高い2連装メガ粒子砲、これでどうだ。一応外す要素はないな。3発当たるはず。よし、結構ギリギリっぽかったな。ふふふ、こっちのジオングは完成しているのだよ。未完成のジオングとは違うのだよ。こいつら下向いてんなって、こっちは上向いて臨戦態勢だな。中身も結構いるね。ガンダムでとりあえず排除できるやつらは排除しておこう。ホワイトベースに近い方から攻撃をしていくけど倒せないか。しかもクールダウンして2発食らったら死ぬな。例のごとくグループ攻撃、これは1000だからっていうか1体しか狙えないのか。いやこれは本当にまずい。グループ攻撃2体いる。よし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 、当たった当たった当たった。でガンキャノンガンキャノンでビームライフル、おりゃーで捕獲なんて誰、あそうか上にいるからか。もう出撃できるやつはいないでしょう。コアブースターどうすっかな。射程2から攻撃しよう。そうすればドムは穴だからね、射程2が。でボールは射程の外から攻撃ができるはず。当たらない。ガンキャノン、ここに行くとあれなのか。しまった。じゃあリックドムに攻撃しとけばよかったかな。でスプレーガン回避、ここもちょっとビームライフルで反撃を食らわない位置から攻撃をするということが重要だからな。これでもうこれ以上ちょっとできることはないな。でホワイトベースは下に行くでしょう。グループ攻撃グッズができるね。急戦か、ちょっと邪魔だから捕獲しよう。さてさてさて、シャアがちょっと無双できる状態にならないと厳しいな。テンションを上げていこう。テンションを、やっぱりねちょっとねジョニーライデン機がね若干のね弱さがあるからね。うわオールレンジしかできないか。援護でねオールレンジ入れちゃうと確実に
マジックパワーは減るんで帰ろう。でこれでもうやることはない、できることはない。パス。うわー、ホワイトベース狙われてる。よし、ナイス。ブライトさん、お前ジムはね反撃しようと思ったけど反撃できねえわ当たってしまったか、とうとう。ガンダム 40% 反撃できるときに反撃しておきたい。食らうリスクはあるけど、ちょっと怒涛すぎるな。サラミス、いいぞいいぞ艦長。ボール、お前はもう確実に反撃だと思ったら無理だ。ナイスだ、君はエースだボール。サイコロガンダムなんてもう楽勝だよ。おら、とっととこいつが現場に急行しないとマジでやばい。いやー、さすがに一年戦争アーバーオーワークーの戦力は半端じゃねえな。これジオングどっちに来る？こっちか。これかわせないわ。防御でどうにかなるもんなのこれ？全然どうにもなんなかった。でチャンスステップで来るでしょ。マジかよ、ホワイトベース5500とか。さあマジでやばい。こっちさ、スキルが使えないっていうのが痛いよね。サイコロガンダム急行させよう、本当に急行させよう。どこまでいけるか分かんないけど、メガ粒子砲でとりあえず当てて、でさらにこういけるとこまで行ってメガ粒子砲当てて、エネルギーがなくなってきてるけどしょうがない。ここら辺が限界か。てかさ、ファンネル系がないからさ射程が変わらないね。で問題はマジここら辺の敵をどうするかだよな。ジオングの1万5000とかさ、どうするよ。サラミスをとりあえず壁にするか。サラミスをここら辺に置いておいてグループ攻撃とかね。まずはこのドムだな、やはり倒すべき敵は。よし、でガンキャノン、エネルギーが減ってるとはいえヒットポイントは全開なんだよね。でボール、もうボールはしょうがない。攻撃できるときに攻撃しておいてホワイトベースは下がろう。でグループ攻撃しておくか。シャートがどうなの？ 62%。 とりあえず攻撃はしてこないから減らせるだけ減らしておくか。回避された。でガンダムなんだよね、ガンダムが減りすぎてるんだよ今のところ。でチャンスステップを使って帰還させよう。コアブースターかー、ボールのな攻撃が当たってないっていうところがな、痛いよな。当たらんわ、マジで当たらん。こいつはもうちょっと行くところがないからグループ攻撃で。よし、ナイスだ。これであればガンキャノンのこれを当てて、ガンキャノンも帰んないとまずいからセーブして当たるまでだな。いや、ホワイトベースタイマージきつい。サラミスの戦力、これよくうまく配置したよな。このサラミスの配置超役立ってるからね。よし、倒した。あとはボールと戦艦が盾になってくれて、コアブスターどうすっかな。一応出すだけ出しておく。
でガンキャノンもちょっとこれは盾だな。でこっちのホワイトベースは下に送り込むか。そこから艦砲射撃。でこいつら人乗っけてんだよね。あ、乗っけてないか。ってことはだよ、やっぱりちょっとレベル上げたいのはビショップだから、こっちで倒して、そこからシャアを出してパーフェクト14。これは確実に行こう、確実に。確実にって言ってもこのダメージだからな。ただ超強気になればこのオールレンジ攻撃もだいぶ変わってくるはず。オールレンジ攻撃は基本的にテンションに左右されるからな。さて超一撃からの無彩2万、これはどうだ。支援もかけられるね。よし、 OK。 2人に経験値のレベルが入ったな。ようやく3レベル。ニュータイプ、みんな3レベルくらいでニュータイプになるんだね。ザクレド回収できるかな。回収できるな。で下向いて早急に急がせよう。あとはジオング次第だな。ちょっと怖いけど、サラミス回避で57か。結構減るといえば結構減る。よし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 、痛い。4700。壁がリックドームいいね。壁こうやってそっくらってもしょうがないから、 OK。 受けた。いや、サイコロガンダムよりハロの方が使いやすいかな。機動力めっちゃ低いし。ビショップはかわせるよね。あ、出てきたね、ザク。この 30% とか 40% を意外にかわすよね。まあ、当たるときはそりゃ当たるけどさ。いない。とうとう当たった。クールダウンしてしまった。しかもあそこにいられるとさ、進行上邪魔なんだけど。上に来い、上に上に。下に来たか。コアブースター狙い。よーし、ナイス。セイラさん、さすが。半分くらいまでは持ち直したか。いや、ほんとこいつ邪魔なんだけど。タックルで倒せる。タックルで、タックル怖えな。スキル、特にエネルギーを回復させるスキルがないからな。さあ、急げ急げ急げ。ここめちゃくちゃ固まってんな。こいつらは俺を狙ってきてくれればいいわけだから、取っておこう。チャンスステップ用に取っておこう。でだよ、やっぱりジオングなんだよな問題は。
なるべくグループ攻撃で、ああ攻撃してくるか。ここはもう一歩下がらないといけないわけか。こっちのリックドムが減ってるんだよね。アムロのテンションはもう普通だからな。ちょっとジオング寄りにハイパーバズーカで支援をかければなんとかなるかな。両方当たってこそだよな。ちょっとここもセーブだな。そうするとまずはアムドムを倒すと、シャアのジオングさえなんとかなれば一応安心は安心なんだけど、ここに置かないと入らないか。よし、5100かハイパーバズーカで。で一歩下がってで、エネルギーが撃ったからエネルギーがなくなったんだけどそういうことか。艦砲射撃でなんとかするしかないね。あ、さらに人が入るのか。 49%、35%、 オールレンジ攻撃がただ 100% で当たるからね。え、どうする。じゃあ5100いくつだったっけ。ちょっとロードしてハイパーバズーカだけで倒せるかな。じゃあ海市電のビームライフルの援護を入れればいいのか。5100とかだったよね。5113なんかわからん、倒せたんだか倒せてないんだか。ちょ、これだけでやってみよう。5113、5145、ギリギリだな。だからこれを倒せたのはでかい。でこれで一歩下がってグループ攻撃して、これは確実に当てよう。もうでこのターンでまずシャアを倒そう。マジできつい戦いだなこれは。一歩下がってグループ攻撃して、これで決定して当てると。これを当てる、これはマスト。よし、7400、結構いったな。半分くらい減ったな。でセーブして、あとはちょっと戦艦で当てたいよな。シャアはね、アムロで倒したいんだよね。それをするためには戦艦のグループ攻撃、これで戦艦がやられる恐れはないな。1万7000はさすがに当たんないな。7300でしょ、結局。よし、これでこれをまず当てると。よし、でこれでアムロで倒せるでしょう。いや、戦艦2隻を使ったよ、ジオングを倒すのに。まあでもシャアザクにね、戦艦3隻落とされてるからね。ここはビームライフルでいこう。シャア、なぜララを巻き込んだ。ララは戦いをする人ではなかった。貴様に何がわかる。こちらに狙いをつけさせないつもりか。いただき、てか頭部に直撃したよねジオングってコックピット頭部だからね。アムロと言ったな。どうする。あのニュータイプに打ち勝つ方法は。ララ、
教えてくれ。しゃあ違うか、ガンダム。うわ、ガンダムがやられてしまった。いやいやいや、待って待って待って、ガンダムがいなくなっちゃったよ。これでドムをどうしろというの。いや、それもそっちもそうだろう。おお、このジオン兵のビビり方がいいね。まあそりゃビビるよね。目の前で総帥が殺されてんだから、従わないと次は自分になるからね。やばいやばいやばい、もうホワイトベースやばいんだから。お、ホワイトベースいなくなった。いやー、あとサラメスだけか。よかったよかった。残念だけどこいつには沈んでもらうよ。もう間に合わないから救援は。かわいそうだな。おお、ホワイトベースがいなくなっちったよみたいな。ガンダムもやられたし、俺たちどうすりゃいいんだ。ザクのさ、右上にザクのかけらが見えるんだけど。おお、頭だけになってんね。こっちのガンダムも壊れてるね。ラストシューティングをやれってこと？おい、待って、このザクもバチバチいってるな。チャンスステップを使えということか。これ以上やらせるか、逃がすものか。一発では倒せるんだね、一応。え、でこれでこれさ、でもさ、なんか次さ襲ってきてさ、どうなの？射程に入った方がいいのかな。まあいいか、ヒットポイント1万だから死にはしないだろう。だとここか、このマップをどうしろというんだ。ホワイトベース自体はまあそれなりだな。一応隊長機にはなってるから、支援は受けられるといえば受けられるから、支援を受けられる位置にいよう。
ってこっちはもうなるべく急行するしかないからな、できるだけ。パーフェクトジオング、チベは2万2000か。オールレンジ攻撃で2万2000が当たるかどうか。あれチベってモビルス乗っけてたよね、そこにいるのが。そうだよね、いやさすがに最終決戦はきついね。でパーフェクトジュングとか一回下げるか。邪魔だから捕獲しよう。でホワイトビーストこっちだな。艦砲射撃でこのゲルグを叩いておいて、でアムロ、いやアムロもなあんまりこっち行きすぎるとなザクの餌食になりそうだからな。でチョバムアーマーがあるから大丈夫といえば大丈夫なのか。でこのゲルグが全部奪おう。こんなもんかな、やることとすれば。まあ、下からザクが来るけど先に上のザクをなんとかしておくか。もうこれしょうがない、サラミスは沈むしかない。あとはどれだけ耐えられるか。そりゃテンション下がるよな、わかるよ艦長の気持ち。いやこのボール頑張ってるわ。グアジン一応攻撃しよう。であとはかわし続ける。かわせるか、いいね。チベが来たね、チベが22000。うわ当たらない、なかなかの射程を誇っているな。出てくるね、こっちからもわんさかわんさか。でこいつらはあれだよね、どこにも所属していない部隊だから、こいつも倒せるときに倒したいけどな。エネルギーがな減ってきてるからな。こいつはとっとと下に急行してサラミスを助けに行こう。まあ、サラミスが持てばの話だけど。動いては来ないのか。じゃあとりあえずここからビームライフルを打ち込んで、ゲルググか。でもさ、この時代にさゲルググに乗ってるっていうのはすごいよね。なかなかのパイロットだと思われるけど。よし、テンションが上がってジオングのヘッドに近づいてきた。8000か、これはどうなんだろうな。ビームライフルが4000当たれば2回で倒せるけど、つっついちゃっていいかな先に。まあ、とりあえずビームライフルで攻撃するか。 74%。 戦争がなければララーのニュータイプへの目覚めはなかった。それは理屈だ。しかし正しいものの見方だ。おい3500だったらまあ大丈夫かな。いやちょっと待って、やっぱロードしよう。あれどこでセーブしたっけ、そもそも。あ、ここでいいんだよね危ない危ない、変なところまで戻されるかと思った。戦争がなければララーのニュータイプへの目覚めはなかった。それは理屈だ。しかし正しいものの見方だ。よし4500 タッチバカ逆転したな。
で、サイクロガンダムはこっちに急行するから、まあ、タックルでいいっしょ。もう大丈夫大丈夫完全に舐め切ってるけど、よし超強気、待たせたな、助けに来たぜ。サイコロガンダム剣山、君たちは下がってくれ。でここら辺に陣取れば大丈夫でしょう。で上を倒して、でボールも下げよう。あれこっち所属がちげえのでこっちの方に逃げよう。いやーよかったねサラミス君。でこのグア人が減ってるとはいえまだまだヒットポイントはあるからな。やはりここはちょっとパーフェクトジオングに頼らざるを得ない、まあ、経験値のために支援は入れよう。でスキル、ここは回復系しかないね。スキルがストライクアシストが欲しいんだけどな。これってさダメだこいつの指揮範囲内にしか与えられないってことは 1.5 倍でしょ。 1.5 倍じゃ24000は届かないからね。どう考えてもやはりここは1回ジオングの攻撃を入れるか。14000、あ全然余裕だわ。あやっぱピンポイントアタックってすげえんだな。ホワイトベースも徐々に強くなっていってるし、なんか久々にこいつらレベル上がったの見たな。まあ、アイナとかね本来だったら戦闘用パイロットだけどねあいつ。ザンジバルで、あそこの戦艦を破壊したらサルベージをかけよう。でこのドムも全然大丈夫でしょ。やっぱりねブラブロだよね。じゃブラウブロでさ倒せんのか。まずこいつを倒すのは必須。テンション上がってくれ。まあユニットのレベルが上がったのは嬉しいけど、まあでも攻撃力高いねブラウブロ。強気か、まあ、強気であればオールレンジ攻撃ピンポイントで2万、1万7000か。ぐおー、ただ食らうのは食らうんだよなブラウブロって。じゃあギャンでなんとかすっか。届かないもんねだって。よしこれであそこの柵も OK でしょ。レベルが上がるね。あれこれどこのザク、もはや訳がわからん。え、でもどっかのザクじゃないのこれ。このチベのザクもしや。編成中のグループを確認します。出てるか出てないかがわからん。まあ、あのザクはじゃあほっとくしかないか。であとこのパーフェクトジオングがちょっともう無理だからブルーディスティニーだな。結構指揮範囲広いねさすが U は。
よし、こっちは U の部隊に任せよう。そうか、これ一回出さないといけないのがほんとめんどくさいな。ま、宇宙でも使えるようになるっていうのはあるけど、これをやらないといけないからね。でロケットランチャー届かないから、もうこいつは動けないってことは、この2人で6体を破壊していくか、順番に。よし、このパターンだな。でビームライフルを入れて、ビームライフルを入れると、で戦艦からちょっと徐々に離れていっちゃってるけど、それはまあしょうがない。ビームライフル、ビームライフルってなんとかなるよね。この2人完全仲良しだな。でファイナルになったから、あーっと届かないか。じゃあここに移動して、1万ちょっとしか当たんないからね2人で。あ、そうか、あれか、動けなくなるんだ。それは当たり前なんだけど。でこのザクをちょっと、まあ、ブラウグルを破壊されるのはさすがに嫌だからな。このターンはこんなものか。あとここか。ガンキャノンが攻撃範囲に入ってるんで、まあ、当てられるときに当てていきましょうと。これはしょうがない。グループ攻撃も届かない。メガ粒子砲もう射程には入ってない。じゃあこんなもんか。いやー、ここは本当に無双キャラが一人いないときついね。戦場に駆け込んでくれる猛者が必要だ。これでだいぶエネルギー使い果たしたな。ただやばい、チベが狙ってきてる。ザクツ、これ何のザクツだ、こいつか。来るね来るね。ビームスプレーガンで倒すか。あ、ホワイトベース移動させるの忘れてたな、そういえばさっき。おお、もうサイコロガンダムエネルギーがないんだよ。まだ狙ってくるか。やばい、落ちる。いや別にやばくはないけど、もう落ちたところで。でここはもう反撃できるときに反撃をしておきたいから、もうゲットゲージとか絶対たまんないしね。やられる。しかしあとはビームライフルで片付けられるかな。さてこれでシャアも終わりだな。貴様は自分がいかに危険な人間か分かっていない。素直にニュータイプのありようを示しすぎた。だから何だと言うんだ。人は流れに乗ればいい。だから貴様を殺す。ごっくらった。
本当の敵はザビ家ではないのか。私にとっては違うな。わかるか、ここに誘い込んだわけを。ニュータイプでも体を使うことは普通の人と同じだと思ったからだ。体を使う技はニュータイプといえども訓練をしなければな。そんな理屈。今ララが言った、ニュータイプは殺し合う道具ではないって。今という時では人はニュータイプを殺し合う道具にしか使えん。ララは死にゆく運命だったのだ。貴様だってニュータイプだろうに。ララララって言うけどさ、ララってそんないい女かね、よくわかんないけどね。ララの良さが俺にはわからん。セイラとシャアがまともに話したのってどこが最後だ？なんでこんな井戸の中みたいな感じになってんの？いやー、シャアもすごいよな。こんな中復讐を果たすなんて。殺し合うのがニュータイプじゃないでしょ。アムロとはいつでも遊べるから。下からザクが来てたはずなのにな。
とりあえずラストシューティングを終わらせた。さて、あとは残ってる敵部隊を殲滅するだけか。2回しか攻撃できないね、もうエネルギー的に。31どうする。いや、どうするもこうするもこいつを倒すしかないな。でここはもう片付いたっしょ。よし、感謝してくれたまえ。でこいつらを倒さないといけないんだよな。といってももうエネルギーがない。一旦ちょっとホワイトベースを動かしてクルク攻撃と。よし、でこの戦艦を破壊しておこう。とりあえずどうやって破壊するかな問題は。グラブルは下げないとまずいかな。ザンジバルを進めるだけ進めて、ミサイルが当たるね。1万ちょい。これは G04 でいくか。メガビームランチャーどうだ。よーし、さすがだ。これで上のザクが捕獲状態になったな。で次のターンだな。ちょっとサルベージかけるのは右のやつらが残ってるかな。アムロのアレックスでも倒せないから、これはスレイブレースに稼がせよう。戦艦のなんか突っ切ってきたなこいつ。でこいつは帰ると。フルディスに帰れない。しょうがない。それはパーフェクト14号出すか。であとはここの部隊だけだな。1,2,3,4,5 体くらい、1体取っておけばいいんで全反撃で問題ないな。反撃できねえけど、よりによってこっちに来るんか。忘れぬうちにサルベージをしておこう。いやー、だいぶ落ち着いたね。だいぶ落ち着いたよ。ほんと厳しかったわ。だいぶ手間取ったね。まあ、本当はね、全員無双キャラでいけばここまで苦労しないんだけど。でもさすがに一人このサイコロガンダムっていう無双キャラを入れておかないとステージクリア自体が本当に危うかったな。まあパーフェクトジオンでもね、まあ、強いは強いけどやっぱり一人で全てを殲滅できるほどの力は持ってないからな。でなんだかんだでね G04 すげえ役立つわ。このメガビームランチャーは射程も広いし強いし使いやすい。でやっぱりなんだかんだでねアレックスが強くないね。アレックスだったら絶対 G04 の方が強いわ。特徴がないからな、アレックスは本当に攻撃に。激戦の末ついに陥落したアバワク。
もはや連邦軍を先導する指揮者はおらず、ジオンを指揮するザビ家もことごとくその命を絶った。ザビ家の独裁による支配を絶ったジオン政府はダルシア・バハロ首相によって共和制へと移行、ジオン共和国とその名を変え地球連邦政府との和平への道を歩み始める。連邦とジオン双方ともに多くの命を失ったこの戦争、その終結にどのような意味があったのか。しかしそれは激戦を戦い抜いてきた戦士たちにとって関係のないことなのかもしれない。まだ僕には帰れるところがあるんだ。こんなに嬉しいことはない。分かってくれるよね。ララーにはいつでも会いに行けるから。今はただ安息を求める心だけを胸に、戦士たちは帰途へと着いた。そして宇宙世紀00801月1日、地球連邦政府とジオン共和国の間に終戦協定が結ばれた。グアジンとトロワ、キシリア、セイラ、カイ、ハヤト、ジオン十字勲章、ガンダリウム R。 いやー長かったね、一年戦争も。サイコガンダムマック3とかか。サイコガンダム、これ誰、サイコガンダムって言えばでも4だよね。4、どうしようかな。サイコガンダムからまた作っていくか。そうすると、ここら辺なんだっけ。すぐ忘れるな。こいつはこのままでいいか。いや待てよ、ジムスナイパーカスタムだな、使いやすい。これがやっぱり5レベルにならないとちょっとわからない。こいつはエルメスがいる。エルメス作ろう。でギャン、あー R ジャジャか。じゃあギャンカイでも作るか。アレックスはフルアーマーガンダム7号機とかか。そうだな、ガンダム7号機とかの方がいいかな。長距離ビームライフルがあるから、うん、普通のフルアーマー7号機作る。ってかさ、普通の7号機から作れよって感じだけど。ジオングハンマハンマとかあんなんのかね。ノイエジールか。そうかそうかそうか。でビショップザクツ F2 型か。いやーそれにはさすがにしたくないからな。こいつブランクロンのけんのもいいな。1個空いてるからね。こいつ1回外して、あ、いいか、そのまま。あ、ダメだ、レベルが足んねえんだ。ここにブラウグロを乗せよう。よし。で、ここはちょっと一旦適当なものを置いておいて、まあ、ビショップでいいや。で、ここも誰か補充しよう。もともとこっちはジオン系できてるから、ジオン系の機体だな。なんかいいのある？地上とかだったらな、イフリットとかもね、ちょっと鍛えていきたいんだけどね。多分次地上になるかな。イフリットちょっと一旦置いとこう。で、誰入れてたっけ？こいつだっけ？いや、忘れたわ。もともとここ誰がいたんだっけな、まあ、とりあえずこいつ、あ、こいつだ、マリア・オーエンスだ。
ちょっと財布ガンダムになっちゃったか。まあいいや、この辺は後でまた考えよう。フォー村雨。はい、というところで、一年戦争も終了しましたので、次回からはまた、少し時代を進んで、やっていきたいと思います。じゃあちょっと長くなっちゃいましたけれども、これで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、またツイッターのフォローしていただければありがたいです。